日本人観光客の聖地となった店。いらっしゃいませ。車を奪って逃げようとする男。相手は予想以上の戦闘力でした。これは韓国で歴代興行収入1位を記録した作品です。最大の売りはとにかく笑えることです。最初から最後まで笑いが止まらない作品。皆さんこんにちは、クロエです。今回ご紹介するのは無能警察の物語、エクストリームジョブ。ソウルのとあるアパートで男たちが麻雀していると、突然誰かが換気扇を蹴り壊し、外には宙吊りの一人の女性。어이구. 아우 쌍 아우 야 잠깐만 청소 도구가 없네. 창문 떼베끼시는 분은 아니고. 그럼 뭐 경찰, 경산 뭐 그런 건가? 오야 이러고 있는데 알아봐주니까 되게 고맙다 야 어? 彼女は麻薬犯のチャン刑事。麻薬売人を逮捕しに来たのですが、身動きが取れなくなってしまう。幸い廊下には他のメンバーが待機している。ベテランのヨンホ刑事と新人のジェフン刑事。ヨンホは大きなハンマーを持ち座っているが、 가만히 좀 있어. 일로 안 나와. その頃公判長も突入するのはずでしたが、チャン刑事と同じ状況に。このチームはロープの扱いが苦手なようですね。勢いよく飛び込んで窓を割り、かっこよく着地し警棒を構え、犯人を倒して逮捕する。それが警察の仕事でしょと犯人がツッコミを入れる。窓の弁償をしたくないだけだと班長が反論。その隙に犯人は窓から飛び出して逃走。班長も追跡しようとしますが、危うく命を落とすところでしたね。チャン刑事たちが追跡を開始。犯人は交差点に向かい車を奪おうとします。ですがゲームのようにボタン一つで車は奪えません。現実は残酷です。彼らが必死に走って追跡していると、マー刑事がバイクにまたがり得意げな表情で登場。안전한 타이밍. ヒーローのように犯人を確保するが、手錠を忘れスタンガンにやられて撃沈。犯人が逃げようとするその時、神の救いが舞い降り、麻薬売人の逮捕作戦は十数台の車が衝突する大事故で幕を閉じる。しかも相手はただのチンピラの売人。所長は呆れて怒り心頭です。隣の協力班のチェ班長は昇進したばかり。暴力団捜査で犯人を一網打尽にしたついでに麻薬の摘発にも成功したという。こんな無能な麻薬犯なんて本当に必要か。 나가라고. 나가라고. 나가. 나가. 중력적이야. 나가 이 새끼야. さらにマー刑事がカジノの潜入捜査中で麻薬犯の経費をギャンブルに使い果たしたことが発覚。チームの怒りゲージが頂点に。隣の協力班はご機嫌で祝勝会に向かおうとしている。スクールバスが犯人を逮捕したらしいねとチェ班長が嫌味を言う。 祝勝会の席でチェ班長が意外な協力話を持ちかける。麻薬王イームベの側近が釈放されたという。彼は暴力団員で最近部下を呼び戻している。イームベのために何かを企んでいるのです。もし麻薬王のイームベを逮捕できれば
班長のキャリアも安泰です。 왜? 동생 상대로 자존심 상해요? 말어? 동생이라고 생각한 적 한 번도 없어. 형, 翌日麻薬班はアジト近くで張り込み捜査を開始。新人のジェフンは清掃員、修理工、テコンドーの生徒など次々と変装して捜査するが、正直全く意味がありません。しかし本人が熱心すぎて誰も止められない。しまいには派遣業者の建築現場についていく始末。その頃監視役のマー刑事はおばさんからストーカーだと間違えられ、イームベは現れず代わりに警察がやってくる。 금추라니까 금추. 뭐라고요? 말씀을 똑바로 하세요. 마푸사 또 마푸사. 네, 마포에서 오신 건 알겠고요. 아, 주소 말고 신분증을 제시하라고요. 신분증. 潜入捜査中で身分を明かせずパトカーに乗せられる。 손 열어놔, 손 열어놔. 본부로 이동하겠습니다. 스탑. この一件で近くのフライドチキンの店に拠点を移す。しかし1週間チキンを食べ続けても進展はゼロ。 저 이거 너무 무모한 거 아닙니까? 마영사님이 아줌마 스토킹 해가지고 얼굴이 노출됐다고는 하지만 한 곳에 오래 이렇게 머무는 것도 너무 소모적이고 이거 뭐 언제 뜰지도 모르는데 떴어! 오! ついに麻薬王が姿を現す。彼らの奇妙な行動で店主に怪しまれ、 뭐 하는 거예요? 1, 2, 3. 4 씨발. 親切心からチキンをサービスするが、話している間麻薬王は姿を消してしまう。このままでは拉致が開かず盗聴作戦を決行。盗聴器はあるが内部に入る方法がない。その時配達員が目に入り、ある名案を思いつく。 아저씨, 여기 배달되죠? 아, 치킨집에 배달로 먹고 사는 건지. 그럼 저기 앞 건물에서도 가끔 시키고 그래요? 저 앞건물에서 배달시키냐고? 저 앞건물만 배달시켜. 그럼 다음에 주문 들어오면 저희가 배달 좀 해도 될까요? 아, 주야장창 인력 사무소 치다보고 앉았다 그랬더만 일자리 구하는 거였구먼. 店主の様子が一変し、今日が最後の営業で店を売る予定だと話す。 네? 안 되는데? 아, 왜요? 왜냐고? 아, 일주일씩 치다보고도 몰라? 어? 손님들이라고 자기들밖에 없잖아. 일주일 내내. これは困りましたね。 저희가 인수하겠습니다! 아! 깜짝이야. 犯人が注文するならいい方法かもしれない。しかし店を買う資金が問題です。断固反対する班長を見てメンバーは挑発します。 진흥수사팀 이반장 조만간 승진한대요. 뭐 후배야? 무슨 일이야? 그럼 우리 형님은 도대체 어디 설사한 거냐? 정년이 몇 년이나 남았는데 설 자리가 없냐고! 제가 인수하겠습니다! 저 결혼 자금으로 적금 넣는 거 있는데 반장님의 설 자리를 위해서 저 결혼 다음 생에 하겠습니다. 죄송합니다, 어머니! 班長は呆れるばかり、安月給で家族を養うのがやっと。長年妻にブランドバッグもプレゼントしてない。後輩は次々と昇進していくのに自分だけが班長のまま。 아 맞다. 이제 최 과장님 사모님이라고 불러야 하나? 동네 반장도 시간 지나니까 통장되더라. 내가 개모임도 중국집에서 한 데는 안 가. 왜? 두 반장 냄새 맡기 싫어서. 인정, 반장 냄새야. 듣기만 해도 엄마 나 반장 됐어. 반장하지 마! 반장하지 마! 娘はクラスの班長になり、お小遣いをせがむ。クラスメイトの面倒を見たり、食事をおごったり、学級費を立て替えたりすることもあるという。結局お金の話ばかりです。店主が契約書にサインしようとする中、チームは諦めきれず、 우리가 인수한다니까. 아, 인수는 무슨? 내가 아무리 가게를 싸게 내놨다고 그래도 싹 다 백수더라뇨. 아, 백수라뇨? 저희 백수 아닙니다. 저희 엄연한 형... 아... 형? 형제예요! 뭐라는겨? 네, 맞아요. 네. 이 둘이 형제고 이 둘이
부부입니다. 이렇게. 네. 온 가족이 다 마음 잡고 장사 한번 해보겠다는. そこへ契約金を持った班長が現れる。その場で店の買収契約が成立。 아유 가족들끼리 마음 맞춰서 하면은 손발도 잘 맞고 좋지. 예, 맞습니다, 가족. 제가 이 사람 남편입니다. 응? 뭐요? 아니 저 짝이 남편이라더만. 에? 전 남편. 오 씨. 아메리칸 스타일. 미국 영화에서 보던 거. 예. 班長が退職金を前倒しで引き出したのです。もう後には引けず全力でやるしかない。盗聴器を窓に投げ犯人の動きを把握。しかしここはチキン屋さん。作戦会議をするたびに客が来店する。客なんて来ない話だったのに。今日だけで13組も来ている。いつまでも売り切れだとは言えない。その時盗聴器から喧嘩の声が。何か揉め事が起きている。原因はテレビのリモコンの奪い合い。連中には2つの派閥があり、一方は協力犯、もう一方は麻薬犯と名乗っている。これには本物の刑事たちも笑っちゃう。そこへリーダーが登場。拳で決着するよう指示する。部下たちは服を脱ぎ、自慢の筋肉を見せつける。彼らはプロ並みの訓練を受けた猛者。その戦いはまさに肉弾戦です。興味津々で耳を傾け、果たして勝利したのは。 결과에 행복하자. 마약 반생. 이리 치킨 싸라. 慌てて迎える準備をするが、先に例のおばさんが来店。チキンを注文するが、店のチキン屋にそんなものはありません。 아이고 2층 총각들 닭 먹으러 오는 기비네. 근데 닭이 없다네 닭집에. せっかくのチャンスがまた潰されます。悩んだ末、チキンを売ることを決定。しかし全員料理の素人です。もうやってみるしかない。 뭐야 이거? 야, 일부러 이랬냐 이거? 어? 이씨. 이거 왜 맛있어? 누구야? 전데요. 말도 안 돼. 너 미쳤구나. 응? 육즙 살았습니다. 어깨 말이 돼! 肉汁たっぷりで食感も最高。お客さんが来店し、計画実行の時だ。しかし客の注文はマイナーのタレ付きチキン。そのメニューは計画にはなかった。試行錯誤の末、数音カルビチキンを開発。果たしてそのお味は？ 오, 본맛. 대박. それが予想外に大成功し、評判は全国に広がり、毎日長蛇の列ができ、麻薬捜査どころではない。 재원아, 재원아, 나와서 무랑 소금 좀 담아. 저 이거 다 하고 마늘 다져야 됩니다. 야, 그러니까 재료 손질은 미리미리 해놨어야지. 무슨 내가 이렇게 직업 정신이 없어. 제 직업은 빨리 시켜 뭐? 계산이요. 아 예. 8만 8천 원 나왔네요. チキンが本業になってしまう。 아, 예, 잠깐만요. 형, 빨리 와서 무랑 소금 좀 담아. 빨리. チキン屋で大儲けし、班長はついにブランドバッグを買い、妻は大興奮。 여보, 그게 무슨 말이야? 店の評判が高まるにつれ、テレビ局から取材の依頼が来る。班長は本来の目的を思い出し、彼らを追い出す。本業を忘れるなと班長が全員に一括。でも理想と現実って違いますよね。 야, 그럼 아예 이참에 사표 쓰고 본격적으로 닭집을 차리던가 이 새끼들아. 지금까지 이런 맛은 없었다. 이것은 갈비인가 통닭인가? 예, 수원 왕갈비 통닭입니다. 아, 단체요? 30, 예, 가능합니다. 예.
夜間も4歩は張り込みを続け、麻薬王を発見。すぐに応援を呼ぶが、店は大繁忙で応答がない。仕方なく一人で追跡を開始。しかし2台の車が別々の方向へ走り、追跡は失敗。拠点に戻り、不満がついに爆発する。왜 무전 안 받아요? 왜 전화 안 받냐고! 바쁘니까! 우리도 지금 처음 앉았어. 아니 범인 잡으려고 치킨집 하는 겁니까? 아니면 치킨집 하려고 범인을 잡는 겁니까? 이무배 떴습니다. 그래서? 쫓아갔죠, 혼자서. 근데요, 양갈래 길이 나옵니다. 어느 쪽이 이무배인지, 우회전인지 좌회전인지, 시청 방면인지 분당 방면인지 그 참담하고 막막했던 그 심정을 아세요? 아시냐고요? 야, 그래서 뭘 그래서요? 둘 다 미쳤지. しかし、他のメンバーも不満があり、 80도 기름에 데이고 칼에 베이고 씨발 얼마나 쓰라린 줄 알아? 아빠, 지금 현재도 굉장히 쓰라린 상태야. 한 4자루 마늘 5자, 파 33단씩 까보셨습니까? 매일이 화생방입니다. 과연 내가 오늘 몇 개의 테이블 세팅을 치웠을 것 같니? 그러니까요. 장사해서 돈 벌려고 그러는 거 아니잖아요. 왜 최선을 다하는데? 왜 자꾸 장사가 잘 되는데? 찌발치기. やっと本来の目的を思い出し、値段を倍にすることに。庶民の味であるチキンがこの値段になれば誰も来ないのはずでしたが、逆に客が増えてしまう。帝王チキンの異名までつき、多くの人が撮影して SNS にアップし自慢している。日本人観光客に聖地とまで呼ばれるようになる。いらっしゃいませ。チキン店は絶好調だが、犯人たちは一度も店に来ない。マーケージは無料でチキンを届けようとまで提案。そしてビールに薬を入れようと。そんな話をしていると所長から呼び出され、このままだと麻薬犯を解散するというのです。話してる途中、 이번 조직 개편과 동시에 현 마약반은 죄송합니다. 자, 다시. 예, 이번 조직 개편과 동시에 현 마약반은 받아 사람 말 끊지 말고. 죄송합니다. 아이고, 지금까지 이런 맛은 없었다. 이것은 갈비인가 통닭인가? 내 수원 왕갈비. 예? 어디요? ついに努力が報われる。犯人が注文してきたのです。急いで店に向かう麻薬犯。所長の怒りがマックスですが大丈夫？ここまでが物語の前半です。これはただのコメディ映画ではありません。韓国でフライドチキン屋は特別な意味があり、無職や落ちこぼれの最後の砦を象徴する一面もあります。作品の中でチキン屋をやるとは人生逆転の意味なのです。そしてあえて一番安定な職業、公務員を登場させ、韓国の過剰な競争社会を笑いを交えて皮肉っています。作品が公開された2019年の韓国では、上がり続ける失業率が社会問題になっていました。自分は何者かと悩んだ人も多かったはずです。本作は無能な刑事たちによるコメディのようでありながら、人が抱える悩みに鋭く切り込む物語でもあります。主人公は実績ゼロ、解体寸前の麻薬犯。生き残りをかけ、麻薬組織を監視する拠点の近くに、店のチキン屋を開店。最初は熱心に捜査するも、チキンフライが全国的に大ヒット。刑事としてのプライドを引き換えに得たのは、甘く危険な達成感という名の麻薬でした。SNS で全国にバズり、その人気は海外まで。注文の電話は鳴りやまず、1日で234万を売り上げ、店の前に長い行列ができるほどの大繁盛。自分の傷を訴えるマーケージ。フライドチキンの大変さを説明するジェフンとチャン刑事。彼らが本来の目的を忘れているのを表現しています。刑事としては落ちこぼれだった彼らにとって、店の人気がもたらす賞賛は、これまで味わったことのない承認でした。彼らのアイデンティティが揺らぎ始める瞬間でもあります。そして、
4歩刑事が確信の問いを投げかける場面。私たちは捜査のためにチキンをあげているの？それともチキンをあげるために捜査をしているの？ここで本来の目的と手段が入れ替わっていることを観客に明快に示しています。実はこの心理メカニズムは現代を生きる私たちにとって他人事ではありません。なぜなら犯人逮捕という遠いゴールを目指すより売り上げや人気、目の前の即時的な報酬の方が脳ははるかに強い快感を感じるからです。これは SNS のいいねの数や日々の細かいタスク処理に追われるうち、人生の大きな目的を見失ってしまう人間の姿なのです。この映画はデジタル社会が加速させた短期的な快感という罠を見事に描き出しているのです。達成感に溺れて目的を忘れ、手段そのものにとらわれる。そんな経験や周りにそんな人はいませんか？果たして麻薬犯は犯人を逮捕できるのか、それとも伝説のチキン屋として生きていくのか。物語はここからが本番です。また続きも更新していきます。ぜひ映画本編もご覧くださいね。ご視聴ありがとうございました。